大阪維新、また問題が起きました。維新の議員が中学生を脅す事件。維新の伝統なんですね。10年前に橋本徹が高校生に対してひどい言葉を浴びせ、世間の顰蹙を買いました。今度は大阪の交野市議、山本敬。胸にやってる缶バッジ、ブルーのバッジをつけている、ゴブ狩りのネトウヨです。中学生グループと LINE 仲間になったのだが、グループから無視されて、覚えておけ、ただでは済まされない、身元は特定している、からな。こんな恫喝をした。相手は中学生ですよ。信じられない、行い。こんなのが、市議会議員。大阪維新、本当に怖いです。山本が謝罪した動画があります。見てください。まあ、私の今回の一連の、まあ、行為にて、まずはやはり中学生と、まあ、安易に、まあ、LINE で、まあ、やり取りをしたこと、そこは、まあ、大いに反省をしなければなりません。そして、まあ、その中学生に、まあ、たとえですね、私が、まあ、中傷される、まあ、メッセージを受け取ったからといってもですね、中学生に対して私が送った、まあ、メッセージというのは、大人であり、まあ、そして、まあ、議員である私が、まあ、送ったメッセージとしては、不適切でございました。まあ、その当該は中学生及び、まあ、保護者の皆様に改めて、まあ、その場をお借りいたしまして、お詫び申し上げます。충실하리